こんにちは、サドラです。今回はこちらはですね、予属性強化の地獄級、こちらオートでミッションコンプできましたので、パーティーの紹介をさせていただこうかなと思います。はい。で、まずパーティーがこちらはですね、リーダーにワイトキング、サブにメイダロード、メタルドラゴン、シルバーデビル、ガニラスとなってまして、特技強化がミッションコンプの場合必要になります。で、それがこのバギクロスなんですけど、こちらをプラス10にしていただくことによって、ミッションでどうしても達成できない部分がダメージですね。この敵情報というか詳細を見ていくんですけど、999ダメージ以上出してクリアっていうのがバギクロスを上げてないとちょっと達成ができないので、バギクロスのレベル上げが必要になってます。それ以外に関しては僕は全部特技レベル1でやれてるので全然問題ないんですけど、他に関してはもし周回とかでやりたいとかでやってみて安定しないとか、ミッションコンプダウンせずクリアとかが難しいという方とかは、デイン系ですね、このシルバーデビルが覚えてる特技のこちらのまあライデインとかを上げてもらったりするとより安定はするかなと思います。合わせてメイダロードですね、こちらも特技強化をしてあげることによってもこのライデインですね、上げてもらうとより安定してできると思うので、やってみてレベリングですね、僕パーティーまだレベル低いのでレベル上げをまず優先していただいて、その次にもし無理だったら特技強化をしてもらえると安定してできるかなと思います。はい。実際に今回も初期配置だけ解説させていただくために戦闘準備はオンでやっていきます。はい。で、周回する場合に関しては2回目以降はこれオフにしてもらっても、1回設定したやつで何回でも入り直ししてくれるので、最初の1回だけ初期配置の設定をお願いします。で、まず初期配置こんな感じですね。ミソなのがワイトキングを先頭真ん中に置きます。で、ガニラスをここですね、右斜め前に置く、これが大事になってまして、ガニラスが耐久高いんですよ。それをまあ活かすためにオートですね、敵の行動がまあランダムで変わることがあるんですけど、比較的攻撃を受けやすい右斜め上にガニラス耐久があるやつを置いてるって感じですね。それ以外はこの順番で並べてもらえるといいかなと思います。実際にやっていきます。で、前回超早いでやるとちょっと見づらいっていうお声をいただいてたので、早いでやっていきます。あとも放置ですね、オートになるので。で、最初に一応こちらのワイトキングを置きまして、バギクロスで、まあ、レベリングしてるので1000ダメージ、これで999は達成ですね。で、あとは全部動かない、攻撃が来なくてメイダロードのライデイン、こっちが1ターン目一方的にこの配置の場合殴ることができるので、で、ここもライデインですね、入れていきます。で、メタルドラゴンは何もできないんですけど、ガニラスが正面に立ってくれて、アンクロフォーの壁要員として立ってくれるって感じですね。これはダウンせずクリアのために必要になります。で、バギクロスでエンゼルスライムを落としまして、イオラですね、これがイマイチで受けれるように初期配置はいじってます。で、ここが回復をされて、で、この攻撃が通常攻撃にガニラスが正面にいる場合になってくれるので、これで、削っていくって感じですね。で、ライデインでまた削りまして、ここですね、トルネード、これがめちゃめちゃ強くて抜群取れるので落とすことができます。あと通常攻撃ですね。で、3ターン目、これで3ターン目ですね。で、5ターン以内にクリアしないといけないんですけど、一応バギクロスでエンゼルスライムを落としまして、あと1体ですね。で、イオラ、これもいまいちで受けれるように初期配置をいじってるので、こんな感じでできます。で、ライデインを入れまして、これですね、シルバーデビルが大技食らっちゃうとダウンしてしまうので、それがないように配置はしてるって感じですね。で、4ターン目、これで、ワイトキングが正面にいるんでバギクロス打って終わりって感じですね。4ターンで周回ができます。で、これでミッションですね、達成しないといけない5ターン以内、まあ、4ターンでクリアして、仲間を1体も倒せずに999ダメージ達成ができますので、まあ、もしミッションコンプまだできてない方は参考にしていただけると嬉しいです。合わせて、まあ、もしここまで育成育ってない方とかでも周回は全然これで、僕まだレベリング全然できてない時にも周回はできてたので、まあ、こんな感じで周回ですね、やってもらえるといいかなと思います。はい。ご視聴ありがとうございました。これからもドラゴンクエストタクトの動画ガンガン上げていきたいなと思っていますので、一緒にドラゴンクエストタクト楽しみ盛り上げていきましょうって方は、チャンネル登録高評価ぜひぜひお願いします。バイバイ。